あじゃです。今回はこちら JJC さんからフルサイズ用のセンサーのクリーニングキットをいただきましたので紹介していこうと思います。ちなみにこちらはフルサイズ用と APS-C 用があって、今回はフルサイズ用をいただいたので実際にこの一眼レフのセンサーを掃除してみようと思います。で、センサーを掃除していく前にですね、クリーニングキットをなぜ使うのかという説明なんですけども、こちらの写真を見ていただくと分かるんですけども、この写真は、この間、外で撮ってきたんですけども、絞りを F22 っていう、かなり深く絞ったんですけども、F 値を絞って撮影した時に画面の至るところに黒い点々が見えると思います。こうね、ポチポチポチって、これはセンサーについた汚れがイメージセンサーに載っているセンサーダストというものが映っている状態になります。こちらを今回きれいにしていこうと思いますので、この JJC さんのクリーニングキットを使ってどれぐらいきれいになるかをやってみようと思います。じゃあこちらのクリーニングキットの中身なんですけども、まずはクリーニングスワブですね。こちらがクリーニング用のブラシになります。これは全部で10本入りになってます。はい。で、こちらがクリーニングキット本体になります。スワブをここに挿して使う形になります。で、これ珍しいのがこちらに電池が入っていて、ここのボタンを長押しすると、はい、このようにライトがついていて、クリーニングする時にですね、今まで汚れが見えなかったんですけども、これがあるとかなり見えやすいんじゃないのかなと思います。これかなりいいですね。はい、でこちら最後がクリーニングのクリーニング液になってますね。これはセンサーにつけるんではなくて、こちらのスワブ、こちらに垂らして使う形になります。クリーニングキットとこのスワブの使い方なんですけども、ここにぐーっと奥まで差し込みます。はい。で、このスワブなんですけども、材質は結構柔らかい材質でできています。で、このクリーニングのスワブの部分はかなりサラサラしていますね。メガネ拭きみたいな感じのサラサラ感があります。ちなみにここは、センサーに直接触れる部分なので、今はこうやって触ってますけど、掃除するときは絶対にここは触らないでください。はい、なのでこれは一旦ちょっと見本で出しただけなので、このままよいしょ、別のものに取り替えてクリーニングしてみようと思います。はい、では実際にこのカメラを使ってセンサークリーニングをしていきます。で、クリーニングを開始する前に一眼レフの場合は必ず充電を満タンにしたバッテリーを新しく入れ替えてください。はい、電池はマックスになりましたね。カメラのレンズを外します。はい、これでレンズを外したんですけども、センサーを掃除するまでにこのミラーがあるため、このミラーを上げないといけません。なのでカメラの設定でミラーアップというものをしていきます。メニューを開いてもらって、このイメージセンサークリーニングではなく、この下にあるクリーニングミラーアップ、これを押します。で、開始を押します。はい、でこれでシャッターを押すとミラーが上がってシャッターが開くので、終了する際にはカメラの電源スイッチをオフにしますと出るので、ここでこのシャッターボタンを押すことでミラーが上がります。いきます。ガチャン。はい。これでカメラのセンサーが露出しました。そしたら、ここのセンサーを実際に掃除していくんですけども、その前に、大きなゴミ、ホコリなんかをブロワーで吹き飛ばしてから始めます。で、ブロワーなんですけども、ブロワーもいくつか種類があって、先端がこういうプラスチックになっている
ものっていうのは、まあなければこれを使うしかないんですけども、これ自体がこうすっぽ抜けてセンサーをぶち破ってしまうっていう事故が起こりうるので、あんまりこういうのはおすすめしないですね。これはレンズの間とか本体の汚れを取るのにはいいと思うんですけども、センサーを掃除する場合にはこういうのではなくて、こういった先端がシリコンでできているような、こういうふうに柔らかいやつですね。こういうのを使うと、もしこれがすっぽ抜けてしまった場合でも、まあこうすっぽ抜けづらい構造にはなってるんですけども、これがすっぽ抜けてしまった場合でもセンサーを傷めづらいので、できればこういったものを使うようにしてください。はい、ではこのセンサーについたホコリを取っていくんですけども、このまま下に向けてやってしまうと汚れが下に溜まって落ちてってしまうので、カメラをこう下向きにして下側からブロワーで下側からブロワーで拭く。近すぎるとセンサーにぶつかっちゃうので、これも適度に距離を持ちつつ、四隅にゴミが溜まりやすいので四隅がちゃんと落ちるような感じで拭いておきます。はい、じゃあこれで準備ができたら、このスワブをまず取り出して、はい、これが新品のスワブですね。これをここに挿して、そしたらこの新品のスワブに、1滴から3滴ぐらいこのクリーニング液を垂らしていきます。ちょっと見えづらいんですけど、この表面が湿る感じになっていれば OK です。裏面も一応やっておきましょう。こんな感じです。ちょっと見た目では分かりづらいんですけど、表面が湿った感じになりました。これで掃除できますね。じゃあセンサーのクリーニングしていくんですけど、最初は結構怖いかなと思うんですけど、レンズ交換と一緒で、慣れたら自然とねできるようになると思いますので、やっていこうと思います。はい、そしたらこのセンサーのスイッチをオンにして、じゃあやっていきます。そんなに難しくないので、奥までこのクリーニングキットを差し込んだら、軽くですね、軽くなぞるようにはい、で端までいったらまたこっち側に返します。はい、こんな感じですね。これで終わりです。これで、センサーのクリーニング自体は終わったので簡単でしたね。このままレンズをつけてセンサーに汚れが残ってないか確認してみようと思います。では今これセンサーの掃除が終わったので、同じ設定でもう一度撮ってみようと思います。よいしょ。今見た感じまだちょっと、センサーダストが残っている状態なので、先ほどのクリーニングスワブ、この先端の方ですね、こっちを取り替えて、もう一度クリーニングしてみようと思います。結構汚れがしっかりついていたので4回くらいクリーニングをしました。でもう一回取ります。ちょっとしつこい汚れが1箇所あって、それ以外はかなり綺麗になりましたね。気持ちいい。 OK では、今回紹介したこの JJC さんのクリーニングキットを使って実際にセンサーを掃除してみました。このセンサー自体があんまりメンテナンスをしてなかったということもあって、ちょっとしつこい汚れが1箇所あるくらいで、それ以外はかなり綺麗になりました。いいですね。で、今回このクリーニングキットなんですけども、この先端部分、これですね、この先端部分だけが個別に売っているので、
もし古いカメラとか、あとは、普段からよく掃除をするという方は、こちらの本体を買った後はこちらのスワブだけを追加で買えるので、その辺はかなり魅力的かなと思います。で、価格は2999円と、少しクリーニングのセンサーキットとしては高いのかもしれないんですけども、スワブだけが交換で買えたりとか、あと他のメーカーにはないライトがつく機能があったり、これかなりいいですね。これのおかげでどこが汚れてるかっていうのがはっきりわかるので、その辺はかなり魅力的なんじゃないのかなと思います。で、クリーニングの液もかなり容量がありますし、自分の使っているカメラのセンサーが汚れてきたという方は、メーカーに出すのもいいんですけども、メーカーさんに出すと1週間とか2週間使えなくなってしまうっていう状態になるので、それが嫌な人、こまめに自分でメンテナンスをしたいという方はこのクリーニングキットおすすめなので、よかったらぜひチェックしてみてください。それじゃまたね。